宮本武蔵は山賊を倒した。そして人を斬る以外の剣の道を探し始めた。関ヶ原の決戦後、天下は徳川になびき、家康は将軍に任じられ幕府を開く。これに対して大阪豊臣家当主秀頼は、徳川との武力衝突を避けるため家康と二条城で会見することにした。だが家康の謀臣本多正信はこの機に秀頼を亡き者にせんと策を巡らす。正信は剣客佐々木小次郎を京に放った。人斬りの道具じゃねえ剣は絶対あんだよ。人を生かす剣が。第3話狂楽動乱、剣の道極めてやるぜ。クズを切っても刀が汚れるだけだな。よかった君がいた。宮本武蔵なら切り替えがある。小次郎、説明しよう。今二条城で家康と秀頼が会見してる。僕が浪人を挑発して騒ぎを起こす。それを家康暗殺を企む豊臣の陰謀だと難癖をつける。そして秀頼を撃つ。そういう企みだ。何のつもりだ。宣言だよ、君を含め。秘密を知った者は全て消す。特に君とは関ヶ原の約束もあるのでね。我が首見事取ってみよう。
果てるのか。
そんなに秀頼にこだわるんだ。亡き秀吉様への恩義、それが拙者の全てだからよ。嘘じゃ。あの悪の人を見受けいたせ。敵将、討ち取ったり。あっぱれ、止めて使わす。この似合いは向けしは多少、こんな戦かしが成敗いたす。ただは私に任せ、秀吉様を頼む。戦う家康の御座はあまりくまなり。頼む。あんたとは仲間だ。このままではまずい。援軍を。年寄りをいじめるものではないわ。ああ難しい。すごいよ。すごい君っぷりだね。僕も君も人斬りの才がある。素晴らしいよ。俺の剣に敵はないぜ。決して忘れません。だいぶ見えてきた気がするぜ。一
人を生かす剣。やれやれ、せっかくお膳立てしたのにダメだね。ま、君と戦えれば僕は満足だけどね。あやつも裏で浪人たちを操っていたのか。武蔵と敵の将校じゃなくて奴は許さない。Zero!